今日の御言葉、ヤコブの手紙5章4節から6節。見なさい、あなた方の畑の借り入れをした労働者への未払い賃金が叫び声を上げています。借り入れをした人たちの叫び声は万軍の主の耳に届いています。あなた方は地上で贅沢に暮らし、快楽にふけり、ほふられる日のために自分の心を太らせました。あなた方は正しい人を不義に定めて殺しました。彼はあなた方に抵抗しません。金銭に対する執着は時に人の目を盲目にします。金銭に執着しすぎるあまりに社会的に弱い立場にある人を虐げることになってしまうことがよくあります。金銭は天国に持っていくことはできません。結局私たちは死ねば金銭は手からこぼれ落ちてしまいます。ですからこの生きている間に金銭ばかりに執着し追い求めるのではなくて、天国に財産を積み上げることができるように聖霊様に満たされて走り続けようではありませんか。 All for Jesus!